この動画は過去動画の再放送です。途中紹介されている別動画は現在アップされていないものもあり、リンク切れしている場合がありますが、ゆっくり再アップしていきますのでお待ちくださいね。それではご覧ください。こんにちは、斉藤直樹です。今日も気まぐれ添削やっていきたいと思います。今日の作品はこちら。すごくね、かっこいいイラストですよね。和太郎さんの作品で、タイトルは夜の和の国。斉藤先生こんにちは。いつも楽しく動画を拝見させていただいております。普段は二次創作のキャライラストしか描かないのですが、今回は挑戦として背景ありの一枚絵を描いてみました。添削してほしいポイントは、イラスト全体の空気感や背景部分の奥行きです。普段書かない分、たくさん調べて書いたのですが、どれだけ書き直しても納得いきません。あと、普段は二次創作ばかり書いているので、キャラクターデザイン面も見てほしいです。細かいところでも厳しく添削していただけると嬉しいです。とのことです。まずですね、キャラがとても魅力的だなっていう風に思いました。赤系統で統一された色合いと、それとね、このめちゃくちゃかっこいいこの剣。見てください。これかっこいいですよね。それと狐のお面と闇の中で怪しく光る目。これがね、魅力的だと思いました。それとキャラもそうなんですが、背景についても描きたい世界がとてもはっきりしていて、目指す方向が明確な方ですし、何よりもこのイラストは普段と違ったチャレンジをされたということなので、こういうね、楽しんで絵を描ける人はこれからどんどん上手くなっていく人だなというふうに思いました。和太郎さん、素晴らしいです。でね、添削していくポイントについて、背景の奥行きを出したいということなんですが、奥行きはですね、もうすでに表現できてます。ほら、こんな風にね、奥に行くに従ってぼかしを入れたり、あとはね、手前と奥とでライティングを意識的に変えていたり、こういういろいろな工夫をされていますよね。こういう部分でも、もう奥行きという部分については、この絵、申し分ないと思うんですね。でも、納得いかないっていうのは、この絵の問題が奥行きじゃないからだと僕は思いました。というのはですね、この絵、もうすでにとてもいい絵だとは思うんですが、仮に問題があるとすればどこかというと、背景を見せたいのか、キャラを見せたいのか、ちょっとどっちつかずになっているという部分だと思います。でね、今回の添削はどうすべきなのか非常に悩んだんですね。特に背景を頑張って描いたっていうことなので、背景を活かそうと思えばですね、このキャラの存在感を少し薄くしていって、背景の見せ方を中心に進めていくのもありなんじゃないかとも思ったんですが、この絵はですね、もう特にこの子、このキャラクターの要素がすごく強いので、キャラにスポットライトを当てる方向で添削していきたいと思います。あとね、コメントにもキャラデザを見てほしいっていうのもありましたよね。なので今回はその方向で進めていきますね。キャラクターデザインについてはちょっとね、訳あって、普段あまり積極的には指摘することはなかったんですが、今回は希望があるので、その部分についても添削していきたいと思います。はい、それではまずですね、キャラクターデザインに行く前に、ちょっとね、気になっている部分があるので、その部分をまずは修正していきたいと思います。気になっている部分というのは、ズバリ、構図ですね。はい、ちょっとね、適当ですけど、何度か言っている3分割法でこの絵を区切ってみると、一番この画面で目が行く部分にあるのが、このね、好きなんですよね。せっかくよく描けているキャラクターがいるのに、これだとちょっともったいないような気がしてしまいます。なので今回はこんな風に構図を修正してみたいと思います。はい、3分割法というよりかは、もうちょっとレイルマン構図に近いような区切り方になっちゃったんですが、より目立つ部分にキャラクターの顔を持ってきつつ、それに合わせて背景の位置も調整していきます。はい、こんな感じですね。修正前は、ちょっとね、建物のちょうど途切れるところに顔が来ちゃっていたので、これだとね、目がちょっと他の部分にチラチラ目移りしてしまって、顔が引き立たないので、
建物全体を左に移して、キャラがちょうどいい位置に来るように配置し直してみました。これでね、自然とキャラクターに目が行きますし、キャラを見て次に背景というように、どっちつかずの感じも緩和されると思います。あとね、結構気になっているポイントとして、もう一つ、明暗のコントロールですね。今この絵、どこに一番最初に目が行くかというと、絵の明暗さが一番はっきりついているところに目が吸い込まれるという話も何度かしたと思います。それで言うと、この絵、この建物の明かりの部分、この明かりとこの枠のコントラスト差がついているところに一番目が吸い込まれてしまうんですね。でも別にここってそこまで目立たせたい部分じゃないじゃないですか。なので少しね、明るさのコントラストを弱めてあげるといいと思います。はい。これで少し落ち着きました。それと明暗さのバランス的には、目立たせたい部分以外を暗く落とすっていうのが一番簡単なんですが、今ね、明るい部分、こことか、あとはこの地面とか、あとはこのちょっと光ってる部分とかね、こういう明るい部分が所々に散ってしまっているので、ちょっとね、どこを見ていいのか迷ってしまう感じがまだ残っているんですね。なので、こうしちゃいます。はい、光源から遠い部分の明るさを少し暗めに調整して、視線がそっちに行きにくいように調整しました。手前の端の部分も同じく調整していきますね。はい、こんな感じで、これはちょっと好みにもよるんですが、もうちょっとね、キャラが主体なんだよっていうことを分かりやすく演出するとしたら、こんなやり方もありですね。はい。キャラの周りだけ背景を光で飛ばしてあげる。こうすることでキャラクターのシルエットが一層際立ちますから、ちょっとね、わざとらしくはなるんですが、とってもわかりやすくかっこいいイラストになると思います。はい。背景の下準備が整ったので、いよいよキャラクターの添削に移っていきます。ただね、ちょっとデザイン面での添削に行く前に、2点だけ修正させてください。まず1点目は、キャラへの光の当たり方についてです。このイラストですね、顔全体に影が落ちていて、思いっきりこう、逆光になっているのが印象的なんですが、それにしては色々な部分に光が当たっていて、そこにね、ちょっと視線が邪魔される感じがあるので、まずはそのチラチラしている部分を調整していきます。はい、こんな感じです。もうね、逆光にするなら思いっきり逆光にしちゃっていいと思います。あとは目の光加減も少しだけ調整させてください。こうです。はい、ちょっとですね、目の玉だけが光っていて、白目がね、結構暗い印象でした。なので、目の玉だけにしか目がいかないバランスになってしまっていたんですが、若干白目も明るくして、目の玉だけが異様に目立つようなバランスを避けてみました。さて、ここからがいよいよデザイン面の添削をしていきます。僕がこのキャラクターを見て、うおー、すごいかっこいいなーっていう風に思った部分は、このね、剣と、あと、それを持つ彼女の堂々とした立ち姿。あとは東洋デザインの神秘的な感じです。中でもちょっと攻撃的な雰囲気をまとった部分が彼女の魅力の一つだと思うんですが、その部分がね、デザインでいまいち強調されていないなというふうにも感じました。
その理由はシルエットにあると思います。シルエットで攻撃性をどう強調するのかっていうと、こうするのが一つやり方としてはあると思います。はい、添削前はですね、髪の毛が全体的につるっと滑らかな感じで、ちょっとね、おとなしい感じの雰囲気だったので、もともとあるこの外羽の雰囲気ですね、これをもうちょっと取り入れて、こんな風にシルエットにトゲトゲした感じを取り入れていきます。でね、それでもちょっと物足りない場合は、こんなのもありかもしれません。はい、耳なのか髪の毛なのか角なのか分かりませんが、こんな感じでね、シルエットにツンと尖った部分を作ってあげると、より攻撃的なニュアンスを含ませることができると思います。この子の場合ね、もともと目が光っているので、こういった人間じゃないようなシルエット作ってあげてもいい気がしますね。あとはですね、ちょっとこの部分が何なのか分からなかったんですが、間違ってたらすいません。これですね、これ多分僕は肩の鎧か何かなのかなというふうに思ったんですが、これについてもシルエットをツンツンさせて強そうに見せることができると思います。やってみます。はい、こんな感じです。さて、ここからは一旦シルエットからは離れるんですが、キャラクターデザインをしていく中でもう一つ考えなきゃいけないことがあります。それは何かというと、密度感だと思います。特にね、顔周りの密度はその他よりも1段階密度をアップした方が見栄えが良くなりますので、その辺も踏まえてデザインを見直してみたいと思います。例えばですね、ここですね。はい、お面についてもちょっと添削前は密度が足りない感じがしたので、口とか目の周りの模様を増やして密度感をアップしてみました。あとはキャラクターの顔についてもそうです。これはちょっとね、デザインとは違うかもしれませんが、細かいまつげとかを少し追加するだけでも密度感ってアップさせることができるんですよ。やってみます。はい、こんな感じです。口元もちょっとね、直しちゃったんですが、これはね、完全に僕の好みなので、そう思わなかったらスルーしてほしいんですけど、なんとなくこの子はあんまり人懐っこい感じがしなかったのでですね、ツンとした感じの方が似合ってるんじゃないかっていう風に感じて、笑顔じゃなくしてみました。はい、じゃあここで一旦見比べてみましょうか。今ね、割と直したところ、ちょっとしたところだったと思います。顔周りの密度だけをアップさせてきたんですが、はい、いかがでしょうか。どうでしょう。見比べるとかなりこの部分に密度が集中したのがお分かりいただけると思います。なんとなくキャラがグッと立ったような感じがしませんか。どうでしょう。はい、そしたらですね、他の部分に移っていきますね。顔周りに密度感が生まれたので、その他の部分の密度感がちょっとだけね、スカスカな感じがしてきちゃったと思います。例えばこの帯の部分、ここを調整していきます。はい、あんまりね、盛大に直したわけじゃないんですが、ちょっとした飾り、このタッセルですね。タッセルを追加するだけで密度をプラスすることができますね。それとここもこんな風にしてもいいと思います。はい、着物の裾の部分がね、添削前は後ろまでつながっている感じだったんですが、
この子は結構飛び回ったりアクティブな感じがするなというふうに思ったので、こんな風に裾を一旦途切れさせて重心を上に持ってきちゃうのもありかなというふうに思いました。それとですね、シルエットの部分にもこれは関係するんですが、後ろの部分の長い裾の部分ですね、ここの処理をこんな風にしてもいいかなというふうに思いました。はい。ボロボロにしてみました。こうすることでね、さらに攻撃的な感じが増しますし、シルエットも面白い感じになりますよね。何よりも僕、ボロボロな布、好きなんです。はい。ごめんなさい。これはちょっと僕の好みがめっちゃ入ってるんですが、これはね、許してください。あとは、これはデザインというよりも描き方の問題なんですが、この袖口のシルエットもはっきりと出してあげてもかっこいいと思います。はい。こんな感じです。ちょっとね、柔らかめに描くにしても、こんな感じでふにゃっとしたシルエットよりかは、この子のイメージ的にスッと直線的なニュアンスがここには欲しいですね。で、同じくこれも描き方の問題なんですが、靴についても少しだけ加筆していきます。はい。こんな感じです。靴もね、特にデザインは変更してないんですが、ちょっと直線的なニュアンスにシルエットを調整した感じです。でね、最後。これ結構最後にして重要なポイントです。何かというと、模様の太さですね。今、着物に入っているこの模様と、あとこの剣の模様。これね、かっこいい模様が入っているんですけど、ちょっと細すぎて印象が弱い感じがするんですね。この模様の太さだけを見直すことによってもかなりデザインが改善すると思いますのでやってみます。まずは着物の模様からですね。はい、こんな感じ。ほら、模様を太くしただけでかなりいい感じに見えるでしょう。さらに剣についてもやってみますね。はい、こんな感じ。迫力が増したような感じがすると思います。今回の添削は以上となります。並べて比較してみましょう。右がビフォー、左がアフターです。こんな風に変化しました。いかがでしょうか。かなりね、印象が変わったと思います。今回の添削では主にキャラクターデザインについて解説してきました。まず最初の部分ではこちら。最初の部分はね、キャラクターデザインについてではなかったんですが、キャラをよく見せるためには配置とか明暗のバランスを整えることが大事だよっていうことで、背景の調整をしました。でね、一応言っておくんですが、これ背景をメインにするっていう場合には全く違った添削をすると思います。キャラの目線を背景の方に向けたりして、キャラの印象を弱めつつ背景の空気感を出していくみたいな感じにする方法もあるんですが、今回はキャラがね、とっても魅力的だったので、このように調整しました。そして次、キャラクターデザインの部分ですね。こんな感じで変更しました。キャラクターデザインについては、キャラを際立たせるためには密度感とシルエットを意識するのが大事だよという話をしました。具体的には顔周りの密度感をアップしてシルエットをツンツンとしたシルエットにすることで、この子の持つ攻撃的なニュアンスを強調し、見た瞬間にイメージが伝わるように変更を加えました。どうです？そんなに盛大にデザインを変更しなくてもかなりイメージってほら変わるでしょう。はい。それと今回はキャラクターデザインについて言及してきましたが、デザインすること自体が結構苦手なんだよねっていう人も多いと思います。そんな方にはこちらの動画、誰でもキャラデザがうまくいく方法とはがおすすめです。この手順でデザインをしていくことでかなりいい感じのデザインが自分で作れちゃう。そんなやり方を紹介した動画です。興味がある方はこちらも合わせてチェックしてみてくださいね。それでは最後にあのコーナー。気まぐれじゃんけんのコーナーです。いきますよ。準備はいいですか？気
気まぐれじゃんけんじゃんけんポン。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。ということで再放送をお届けしました。いかがだったでしょうか？新チャンネルのチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。